こんにちは。今日は赤べこちゃんの手ぬぐい半襟とトスコアサの長襦袢と、はい、こちらのモノトーンの綿麻の着物にしました。石川県は局部的大雨になっております。はい、そこまでの大雨じゃないんですけどね、結構強めに降ってますね雨。久しぶり雨降るの。いつも雨降ってんのにしか、今年ほんと降らなかったから久しぶりだわ。昨日富山でもね、なんか夕立ちみたいな感じでバーって降って、なんか久しぶりだなと思ったけど、昨日お墓参りにできました。富山県の方が暑かった、石川県より。もうじりじりじりするね、あの墓地ってね、暑いっすね。墓石とかってすごい暑くなるんだなみたいな。私側の親は能登の人なので、私のじいちゃんとばあちゃんの墓は丘の上とか畑の田んぼの真ん中とかにあるから墓地にないんで、ああいう暑さはちょっと独特だなと思いますね、墓地にあるお墓の。ほんで迷うしねいやうちらあの結構仕事をずっとメインでやってきてて、もちろんそういう盆暮れ正月とか関係ない生活が長かったせいで、あのお盆にお墓参りって毎年行ってないんですよ。で今年は本当に久しぶりにお盆にお墓参りして、なんと主人が自分のお墓、自分とこのお墓参り、墓が見つけれないってどこだったっけ、どこだったっけ、事件だよねでね、ばあちゃん、あのお母さん側のお墓に至ってはね、古すぎて、墓石がもう名前が消えててわからなくて、で古いお墓だったから墓石の上に屋根みたいなこういうのついてたのだけ私覚えてて、この屋根ついてるお墓だったって、確かばあちゃんこれだって言ってたってとかって言って、それにお線、そこのお墓にお線香あげたんだけど、うん、本当に、なんで私が覚えてんのみたいな事件でしたね、本当しっかりしてみたいなはい、そんなこんなで今日の帯はこちらのペラペラ帯にします。合うよねこの赤べこちゃんと。そして深い紺色の帯締めにして落ち着かせました。ちょっとあんまり今日は秋色とか意識してなく、ちょっとまあこの着物が結構浴衣っぽいんでね、着物に見えるようなコーディネートを意識しました。お盆も過ぎていくのでね、あんまり浴衣っぽく着るのも難しい季節になりますね。暑いのにね、まだね。久しぶりに主人のお父さんとお母さんと妹さんと、妹さんの息子さんの下の子の方と会って、何話すわけでもないんですけどね、まあ元気でいい、よかったぐらいな感じですけどね。
あまりあのお母さんは体強くないんで、お母さんはあのあまり体調崩してない感じでよかったなと思って、それを見に行ったような感じもあるかな。うん、やっぱちょっと痩せたなって思いながら見てたけど、もともと痩せてる人なんだよね。私の母と逆で、本当にずっと痩せてる方で、まあね、70近くなってうちの母親も体重増えんようにダイエットせんなんとか言ってくれてる方が嬉しい感じがします、ね、子供としてはダイエット意識するんなら元気なんだなみたいな。主人のお母さんの方、本当にもうちょっと体重上げないと心配ねぐらい細いんですよね。久しぶりに息子連れてったから嬉しそうでしたけどね。どうですか、手慣れてきましたか。今日はこんな感じですね。はい、まあ、フェラ帯は決まりますね、ピタッと。今日は紺色、襟が紺色に見えるように紺色入れてきました。そして赤ペコちゃんの赤に合わせての帯で、まあ、カラフルではないんですけど、モノトーンでガシャガシャして見えるんですけどね、モノトーンの浴衣着物に、はい、ヤバネ柄の柄旅です。はい、今日はこんな感じで過ごしたいと思います。特に何もないですが。まあ、お盆ももう終わりがけです。皆さん気をつけてあのお帰りくださいませ。それは本当にそう思います。はい、あの天気もちょっと悪いんで運転気をつけてくださいね。はい、それでは以上です。皆様良い一日を。